こんにちは。水素ニュースのお時間です。司会の若林翔子です。よろしくお願いします。本日のゲストはこのお二人です。どうも、ニードルのガキオと伊藤ちゃんです。よろしくお願いします。いや、今日楽しみですね。楽しみですね。ちょうど金魚を飼おうと思っていて、ほうほう、おすすめの水槽を探してたんですよ。あら、それ水槽だね。今日水槽の方ですけど、水槽ではないんです。はいはい、すみません。よろしくお願いします。お願いします。本日のテーマは水素エネルギーです。お二人はカーボンニュートラルってご存知ですか？母ちゃんジュース取られる？言ってねえな。カーボンニュートラルって言いましたよね。はい、カーボンニュートラルというのは温室効果ガスの排出を全体としてゼロにする取り組みのことなんです。宮城県では2050年までにその目標を達成しようとゼロカーボンチャレンジに取り組んでいます。どこの誰かは知りませんが、偉いですね。上から来るな。実は私、いろいろと気になったので調査してまいりました。具体的な取り組みをご紹介します。カーボンニュートラルを達成するための方法の一つとして、宮城県では水素エネルギーに注目し、さまざまな取り組みを行っています。お二人は水素ってどこにあるか分かりますか？水素、もちろん確かね、この辺だったと思うんですけどね。それ水蔵だね。水素の話。ああ、はい、水素は水などの形で地球上にたくさん存在しているんです。宇宙で最も豊富にある元素と言われてるんですよ。しかも軽くて無色無臭なんです。でも水素って着火性が高くて爆発しやすいとか危ないイメージあるんですけど、それは誤解です。水素は燃えやすいガスですが、軽くて拡散スピードが速いので瞬時に薄まるという特性があります。水素もガソリンや都市ガスなどと同様に、正しく管理することで安全に利用できるエネルギーなんですよ。さらに様々な方法で製造できるという特徴もあります。道理でね、分かってないでしょ。そんな水素は発電したり燃やしたりすることでエネルギーとして活用することができ、しかも使うときに二酸化炭素が発生しません。それってすごいことですよね。はい、そんなすごい水素エネルギーの便利な特徴をご紹介します。まず一つ目は長時間貯められること。電気は便利ですが、貯めておくことが難しいエネルギーです。でも水素に変換することで長い間貯めておくことができるんです。なるほど、作りすぎて無駄になることはないんですね。二つ目は持ち運んで使えること。水素はタンクに貯蔵し、トレーラーなどを使って運ぶことができるので、電線がなくてもその場で発電して電気を使うことができます。はあ、じゃあ丸森から気仙沼まで運んで、その大島の砂浜でも発電できちゃうってことですか？はい、そういうこともできちゃいます。そして3つ目は、いつでもどこでも電気を作って使えること。この2つの特徴を掛け合わせれば、いつでもどこでも好きな場所、好きなタイミングで電気を使えます。例えば夏に太陽光発電で作った電気を水素にして貯めて、冬にまた電気に変換して使うなんてこともできます。ちょっと若林さん、なんで早く言ってくれなかったんですか？責めるとこじゃねえよ。水素エネルギーが環境に優しくてすごいのは分かったんですが、普段の生活で水素を使っているところってあんま見なくない？あの、名古屋のお土産でよくいただいたりしますよ ね。いや、それウイローですね。水素関係ないじゃない、あんた。実は宮城県ではすでに身近な存在なんです。現在県内では水素で走る燃料電池自動車、いわゆる FCV を使ったタクシーやレンタカー、FC バスも運行されています。FCV、うん、フライドチキンビクトリー？違うね、ビクトリーとかじゃないから。 FCV はフューエルセルビークルの略称で、水素と酸素で作った電気で走る燃料電池自動車です。モーターで走るので静かでスムーズな走りも近未来的でかっこいいんですよね。乗ってみたいですね。そして走行中に排出されるのはなんと水のみ。二酸化炭素を排出しない、とってもクリーンな車なんです。じゃあその水で水分補給もできますね。いや、それは普通飲まないけどね。そして FCV の水素充填にかかる時間も3分程度と、とってもスピーディーなんですよ。あっという間です ね。ガソリン車と変わらないじゃないですか。また宮城県では名取市など公用車に FCV を取り入れている自治体もあるんです。県内には FCV に水素を補給する施設、水素ステーションが仙台市宮城野区幸町と仙台空港近くの2カ所にあります。これからどんどん増えることで、さらなる FCV の普及拡大が期待されますね。そして驚くなかれ、 FCV には車内で作った電気を外部に供給する外部給電機能があるんです。
FCV が電源になるので、普段からドライヤーやポータブル冷蔵庫につなげて使ったり、突然の停電や災害時にも電気を供給することができるんです。照明や冷暖房機器などに接続することで、避難所の運営や一時避難者への帰宅支援にも役立ちます。車なので電気が必要な場所に移動して使うこともできちゃいます、うん、宮城県では数十年以内に大きな地震が来るって言われてますからね、うん、水素エネルギーがあれば急に停電になっても安心ですね、うん、その通り。水素エネルギーを普及させることは災害に強い社会を作ることにもつながるんです。水素ステーションでは万が一の場合に備えて40の安全バリアによる対策を徹底しています。40のバリア、なんか強そうですね。強くて厳重な安全対策なんです。漏らさない、とどめない、着火させない、周囲への影響を軽減させる、このような対策をしているので、安全に使えば問題なく利用できるということをぜひ知ってほしいですね。水素エネルギーはとっても便利ですが、一方で水素の製造や輸送コスト、水素ステーションの拡充など広く利用されていくためにはまだ課題があります。国では大規模に水から水素を製造するための技術開発や、大量の水素を効率よく運ぶ方法の実証研究、これらのコスト低減に向けた取り組みを進めています。見てください、これは水素社会の未来予想図です、うん、この未来予想図には水素を活用した乗り物や施設が描かれています。あれ、この辺僕ん家じゃないですか。なわけねえだろ、これ水素の発電所ですか。そうなんです。他にも水素ジェット飛行機や FC 鉄道車両、 FC 線などが描かれています。実際に水素をエネルギー源としたさまざまなものの開発が進んています。皆さんの暮らしのあらゆる場面で水素エネルギーが活躍する日も遠くはないです。いや、我々の住むこの宮城県も、うん、こんな水素社会になるといいですね。じゃあ、水素で愛用作文やってもいいですか。決めてください、水素の素、素晴らしい。水素のいい、いいんじゃないの。水素の素、それ水素をまた出すな、そこ水素だ。水素がエネルギー供給の一端を担う水素社会の実現は、カーボンニュートラル、脱炭素社会の実現につながっていきます。水素を賢く社会に取り入れながら、安全安心、クリーンで持続可能な未来をみんなで作っていきましょう。